22番線から長野新幹線浅間533号長野行きが発車いたします。黄色い線までお下がり。ご乗車してください。ドアが閉まります。了解。20番線長野新幹線浅間号長野行き発車いたします。ドア閉まります。23番線の電車折り返し運転のため一旦ドアを閉めまして、了解。柵付近でお立ちのお客様、黄色い線内側下がってください。日本橋口階段付近に柵付近お立ちのお客様、黄色い線内側下がってください。お子さん下げてください。今度このホーム、20番線には16時44分発、浅間535号長野行きが発生します。ご利用のお客様は20番線から屋根下の電光表示乗車口案内、足元黄色の乗車口シール、1号車から8号車のところでお待ち。21番線ご注意ください。遅れております山見子56号の到着です。折り返しは車庫に入る回送電車です。お客様のご利用ご乗車できませんのでご注意ください。電車到着です。お下がりください。21番線電車到着です。黄色い線までお下がりください。20番線から山見子67号盛岡行き発車いたします。了解。20番線ドアが閉まります。ご注意ください。了解。20番線電車発車です。黄色い線までお下がりください。電車動いております。お下がりください。ご乗車ありがとうございました。東京駅車内にお忘れ物、落とし物、なくなっているお取り分けにお確かめください。ペダルがカレンダーは到着の電車の7号車、9号車付近、エレベーター10号車付近にございます。どうぞご利用ください。本日は連続でまして、何ご迷惑をおかけいたしました。4時の電車を利用します。学園内回送電車です。お客様のご利用、お乗車できませんので、ご注意ください。今度の20番線、15時56分発、はやて33号、新青森行き、小町33号、秋田行きでご注意ください。20番線に15時56分発、はやて33号、新青森行きと小町33号、秋田行きが16両編成で参ります。
きは1号車から10号車、上野、大宮、仙台、盛岡、二戸、八戸、七戸とまだ終点新青森に変わります。21番線は回送電車です。回送電車ドアが閉まります。両方で北口は車内点検終了です。ドアを閉めてください。20番線電車到着です。黄色い線までお下がりください。グリーン車は9号車です。さあ、全車両禁煙です。小町33号、秋田行きは11号車から16号車、上野、大宮、仙台、盛岡、田川湖、函館、大曲、終点秋田に変わります。20番線、早手号、小町号、ご利用のお客様、お待たせをいたしました。よろしくお願いします。お客様に繰り返しご案内をいたします。本日東北新幹線つなぎに予約新幹線上空に持つ速度規制が行われておりました影響でこれで車後続に遅れが生じております。33号、新青森行きです。折り返し15時、小町33号、秋田行きは11号車から16号車。この電車は全部の車両が指定席です。グリーン車は11号車です。全車両禁煙です。本日は強風のため東北新幹線、上越新幹線、長野新幹線、各新幹線とも速度を落として運転をしております。そのため東京駅到着及び発車の電車10分から20分ほど遅れが発生しております。ご利用のお客様には大変ご迷惑をおかけいたしております。本日強風のため速度を落として運転をしております。そのため各新幹線10分から20分遅れで運転をしております。お客様には大変ご迷惑をおかけいたします。まもなく21番線にやまびこ216号が入ります。この電車は当駅止まりです。黄色い線までお下がりください。この電車は回送電車となります。
21番線ご注意ください。山彦216号の到着です。折り返しは車庫に入る回送電車でお客様のご利用ご乗車できませんのでご注意ください。22番線の電車は折り返し運転のため、一旦ドアを閉めまして、車内の点検と整備作業を行います。またご乗車までご乗車ありがとうございました。東京駅に到着です。車内にお忘れ物、落とし物なさいませんようお手回りにお確かめください。本日は電車遅れまして大変ご迷惑をおかけいたしました。到着の電車折り返しは車庫に入る回送電車でお客様のご利用ご乗車できませんのでご注意ください。22番線電車中の列車は、遅れております15時52分発マックスマリアは21番線の電車は車庫に入る回送電車です。お客様のご利用ご乗車できませんのでご注意ください。4号車から4号車が自由席となります。168号が到着をいたします。折り返しは車庫に入る回送電車となります。お客様のご利用はできませんのでご注意ください。ご案内いたします。ただいま20番線停車中の早手小町33号、まもなく発車時間ですが、列車に遅れが発生しております。信号変わり次第すぐに発車いたします。ご乗車になりましてお待ちください。
ただいま20番線に停車中の電車は全車指定の東北秋田新幹線早手小町33号新青森と秋田行きです。ただいま発車時刻を過ぎておりますが、上り列車の到着が遅れております。信号が変わりまして発車となりますので、車内ご乗車になりましてお待ちください。なお、本日東京駅発車の各線部の新幹線は強風の影響を受けまして、一部の列車に約5分から30分ほどの遅れをもちまして運転をしております。20番線早手小町33号発車いたします。了解。20番線早手小町33号ドアが閉まります。ご注意ください。了解。お客様にご案内いたします。東北新幹線発車番線変更についてのご案内です。16時40分発山彦69号盛岡行きですが、本日東北上越長野新幹線強風による遅れのため、発車ホームが変更となっております。21番線ご注意ください。
車をしております。危ないです。これ黄色い線の内側までお下がりください。21番線列車が発車をしております。ご注意ください。21番線に16時12分発マックストキ333号新潟行きが2階建て16両編成で参ります。この電車は上野、大宮、高崎、越後湯沢、長岡、燕三条、終点新潟に停まります。グリーン車は7号車、8号車の2階と15号車、16号車の2階です。21番線ご注意ください。マックス333新潟行きが到着をいたしております。危ないですから黄色い線の内側までお下がりください。危ないです。全車両禁煙です。まもなく21番線にマックストキ333号新潟行きが2階建て16両編成で参ります。黄色い線までお下がりください。ただいま清掃点検を行っております。まだご利用ご乗車できません。車内には入らないでください。車内には入らないでください。1番線、清掃作業のためまもなくドアが閉まります。ご注意ください。業務放送21番は清掃係員乗車終了、ドアを閉めてください。神田係員は事務室まで。了解。繰り返しお客様にご案内いたします。本日、東北、長野上越新幹線、強風の影響によりまして、列車に大幅な遅れが発生しております。ただいま5分から30分程度の遅れが発生しております。このため、繰り返し発車ホーム変更についてのご案内いたします。40分発やまびこ69号は強風による遅れのため、本日お隣ホーム22番線からの発車になります。40分発やまびこ69号所有会議は発車ホームが変わります。22番線からの発車です。やまびこ
21番線のマックス333号新潟行き、発車時間続いておりますが、点灯点検作業となっております。まもなく点灯点検作業が終了し、お客様をご案内いたします。もう少々お待ちください。まもなく2021番線お待たせをいたしまして、まもなくドアが開きます。乗車口までお進みください。駅を持つ21番はドアを開けてください。20番線に到着の電車は折り返し16時24分ただいまお下がりください。下がってください。次の線までお下がりください。21番線のマックス時333号発車をいたします。新潟行きのドアが閉まります。閉まるドアにご注意ください。了解。21番線マックス時333号ドアが閉まります。ご注意ください。了解。21番線に16時28分発早くて105号盛岡行きが14編成で参ります。この電車は上野、大宮、仙台、古川、栗駒高原、一ノ関、水沢江差、北上、新川崎、終点盛岡に停まります。
お見送りのお客様、足元黄色い線までお下がりください。翼のお見送りのお客様、黄色い線まで下がってください。下がってください。お待たせいたしました。2列まで以上早く到着がどうぞ。了解1個になります。前後の使用が自然になります。自由にお見送りのご利用できませんのでご注意ください。繰り返しご案内いたします。本日、東北山形上新幹線、強風による遅れのため、本日から30分程度遅れが発生しております。このため、16時24分間でください。3号、長野行きが発車いたします。22番線から長野新幹線浅間533号、長野行きが発車いたします。黄色い線までお下がり。ご乗車してください。ドアが閉まります。了解。20番線長野新幹線浅間号長野行き発車いたします。ドア閉まります。23番線の電車折り返し運転のため一旦ドアを閉めまして、了解。柵付近でお立ちのお客様、黄色い線内側下がってください。日本橋口階段付近に柵付近お立ちのお客様、黄色い線内側下がってください。23番線の電車まもなくスタンドアが閉まります。お子さん下げてください。今度このホーム、20番線には16時44分発、浅間535号長野行きが発生いたします。ご利用のお客様は20番線から屋根下の電光表示乗車口案内、足元黄色の乗車口、1号車から8号車のところでお待ち。発車いたします。了解。23番線ドア閉まります。23番線ドア閉まります。お近くのドアからご乗車ください。ドア閉まります。了解。22番線の電車まもなく一旦ドアが閉まります。まだご乗車はできませんのでご注意ください。業務放送不可中2番降車終了。ドアを閉めてください。
23番線、黄色い線の内側までお下がりください。列車動いております。黄色い線の内側にお下がりください。16両編成で到着いたします。足元乗車員、赤い乗車員シールまたは列車の乗車口案内1号車から16号車にお待ちください。なおかえって22番線は16時40分発山見湖69号の両替機です。自由席は1号車から6号車、山見湖号の自由席は1号車から6号車です。22番線お待たせいたしました。業務連絡22番ドア開けてください。22番線お待たせいたしました。16時40分発山見湖69号お両替機です。自由席1号車から6号車です。自由席は1号車から6号車です。山見湖69号お両替機16時40分の発車です。発車時間となっておりますが、本日東北上越長野と強風の影響で発車時間が遅れております。上りの到着列車も了解。23番線列車、22番線列車動きます。黄色い線の内側までお下がりください。22番線ご注意ください。列車動いております。黄色い線の内側にお下がりください。折り返し16時52分発マックス谷川419号ガールエサ駅18号が入ります。この電車は当駅止まりです。黄色い線までお下がりください。この電車は折り返し16時52分発マックス谷川419号ガーラ湯沢行きとなります。22番線ご注意ください。22番線列車到着いたします。黄色い線の内側までお下がりください。各付近のお客様、黄色い線の内側までお下がりください。列車到着しております。22番線に到着の電車は52分発マックス谷川419号ガール湯沢行きとなります。折り返し運転のため車内点検清掃を行います。お客様のすぐのご乗車できませんのでご注意ください。本日の方は東武中野エリアとなりまして、20番線東武右側の方、ホーム上にある柵があるところにまたご車両が止まります。
10分はホームの一番右側16号車17号車になります。21番線に停車しました。遅れております16時20分。22番線は折り返し運転のため車内点検清掃を行います。お客様はい。22番線は折り返し運転のため車内点検清掃を行います。業務連絡22番ドア閉めてください。23番線に16時56分発はやて35号新青森行きと小町35号秋田行きが16両編成で参ります。23番線ご注意ください。23番線はやて小町35番ご着しております。危険ですので黄色い線の内側までお下がりください。23番線黄色い線の内側までお下がりください。9号車です。全車両禁煙です。小町35号秋田行きは11号車から16号車上野大宮仙台盛岡高松角館大曲終点秋田に停まります。お待たせいたしました。20番線から遅れておりました山形新幹線人気列車翼91号山形新庄行きが発車いたします。20番線から翼91号山形新庄行きが発車いたします。20番線山形新幹線翼91号山形新庄行き発車いたします。了解。20番線翼号山形新庄行きが閉まります。日本橋口佐久木大橋の鉄
16分発トキ399号新潟行きとなります。20番線ご注意ください。新潟からトキ366号の到着です。折り返しは17時16分発トキ399号新潟行きになります。到着後折り返し運転のため車内の整備停止を行います。ご利用のお客様、車内整備終了までご乗車はお待ちください。本日、強風のため、各新幹線のため東京駅到着を終えて発車の電車約10分ほど遅れて進んでおります。なお17時20分発やまびこ215号仙台駅ご利用のお客様、この電車の折り返しとなります電車